あ、やばいやばいやばい。あー、終わったわ、これは。弱っ、この武器。あ、強っ。おお、やべえ、この武器壊れてる。あ、今起きた。あ、おお、えいえいえい、うーん、ニュンニュン、よいしょー。あ、そして見た目。あ、ゴミ向きやな、これ。え、別なの。危な、ナイフ。結局ヘムは僕はまあ強くはないと思う。正直言って扱えない、こんなん。なんかさっき見たぞ、この光景。え、強くね、ヘムロック。なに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 、あっ、あ、やばいやばいやばい。あー、終わったわ、これは。弱っ、この武器。あ、強っ。ヘムロック強っ。やばすぎるでしょ、今の。168なんだけど、頭4連発で。え、やばくない？2クリックで168持ってってるよ。順番にじゃあ整理していきたいと思うんですけど、じゃあ使いやすい武器かどうか、まずね、こう考えるじゃないですか。使いやすいかどうかで聞くと、うわー、やばー。あ、多分10人中9人は使いにくいって答えると思うんですよ。私は大砲よ、私は大砲よ、よし、もう一人ダウンさせた。私は大砲よ、私は大砲よ、私は大砲よ、よいしょ。お、ちょっと待て、回復中だ。もう一回ちょっと、もう一回だけ、もう一回だけヘムロック。これで使ってダメだったらヘムロックが弱い。なぜなら、言っちゃうよ、僕言っちゃうんですけど、10人中9人が使いにくいって答える武器なのにもかかわらず、使いにくい武器っていうのは、その使いにくい代わりに、DPS が高いとかのなんかこう別のいいところがね、必要なわけですよ。それがない可能性が濃厚になってしまったので、これダメならヘムロックとは別れようと思います。使いにくい代わりに DPS が高い、わかる。使いにくい上に DPS も低い、わからない。さあ、そういったヘムロック君見ていきましょう。こんだけカフトもいいんだよ、こんだけ。もうキンバレルにもう尻尾も青だし、で、まあ、角マグもついてると、こんだけオフェンダーでされて、いや、見せてくれるようなヘムロック頼むべ。任せろ、僕のこの。オッケー、おい、よいしょ。まあ、こういうことなんだよな、ヘムロックな。全然拾えてなくて、草。もうちょっと今時間、もうちょっと拾える時間あっただろ、今。まあ、割と真面目、まあ、本当に真面目しちゃうと、Bティアかな、多分。
B はね、逆を言うと B はある気がする。あ、ダブルタップの方がいいはどうだろうな。ダブルタップ武器である G7 スカウトよりは ADF の時の足が速いっていうのは、まあ、立派なメリットだと思う。あ、言うてそんな変わる、 めっちゃ変わるかっていうと、まあそんなめっちゃ変わるわけじゃないけど、まあ、多少なりとも変わるのは、まあこれはメリットでしょう。ただやっぱ評価において一番難しいのが、今ちょうど右上にも並ばれているアンビルレシーバーくんですね。アンビルレシーバーが優秀だと思うんですよ。やっぱり特に中距離、まあ、中距離でも3点が当たるのか否かっていうのが結構な分かれ目になってくるのかなとは。例えばこの距離当たるのかな、なんか物理的にいける。今の距離アンビルだったら2発あったら80ダメージでしょ。なるほどな。アンビラでも僕初動から、まあ、まあ使ってみないと分かんないとは言ったけど、アン、ここに敵がいる、お前の命を刈り取ってヘブロックの、あっ、あっ、あっ、びっくりした、なんだお前、腕が痒くてびっくりした、マジで。任せろ、リいけるぜ。待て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 、左もいるのが、ここ取るのが増え、ワンチャンプ欲しいな。DPS が低いな。なんか本当に一瞬のバーフとは出るな。でも正面の打ち合いめっちゃ弱そうだな。どうしても、あれバッテリー1個だけだっけ。腰打ちはね、ちなみにやめた方がいい。ヘムロックの腰打ちは結構信用ならない。インファイトよりは今のレンジだと思う。ミドルレンジだな。いやでもヘムロック、まあ、フラットラインより癖がないのは強い。あのでもやっぱ慣れたら多分フラットラインの方が強いかな。ヘムロックガチ評論動画が出来上がりっぽい。これ、動画にしよう。この試合結果がどうであろうと受け入れよう。あ、ちょっと一つ見つけた。単発にする意味あんまないな。 DPS めっちゃ落ちるから、オールレンジ結構我慢しながらバーストでいい気がしてきた。戦いにくいな。ここ乗って大丈夫かしら。これがむずい。ここ単発に切り替え、これはヘムロックの距離からの救急の距離。別迫せー。まあ別迫だね。とりあえず味方の方寄っちゃおうか。これ遮蔽物ありきだな。あ、ダウンかまだ。これ寄り切ってワンパーティープブー。下降りちゃおうか。ワンクリック88、気持ちいいじゃん。回復してるだけだ。こっちだ。
まあこれは調子に乗りすぎたやつですね。ウェトラレプスある。任せろ、カバーするぜ。いやーマジか。ここはちょっと。いやー起こせるかこれ。いやーちょっときつそうだな。今のワットフォンの勢いよかったな。頑張れ。クリプトがワンオンプクラッチすればワンチャンある。いやーもう航空切る暇もなしん。いやーフォーリーフマネー。まあヘムロック評価難しい本当に。どうだろう、11キル1800ダメージ。まあスコアは悪くないね、決してなし。まあ死んだ原因もヘムロックが悪かったってよりはまあちょっと前で過ぎた感あったから。あいや、じゃあせっかくだから強いところと弱いところ述べるわ。強いところはさっき言ったあの一瞬の本当に瞬間火力は強い。 22×3 ハフ出るから。で頭だったらこれ 44×3。 この一瞬のタタタンはめちゃめちゃ強いんだけど、そのタタタンタタタンの間の時間があるんで、どうしてもでタタタンワンクリックで敵を倒せることはもう、まあ、ほぼないから、初動とか、まあ、あっても中盤までだから。でしかもよっぽどラッキーだし、それだからそれはもう省いて考えると2クリックは必要なんですよ、当たり前だけど。で2クリックで敵踏めれたらめっちゃ強いけど、まあ、それも多分難しいと。あとフリークリック、フォークリック必要になってくるんだけど、そうなってくるとやっぱ合間合間のクリックとクリックの間の時間も考えると、全体的に DPS はそんなに高くない武器になっちゃうんですね。で、それとやっぱフラットライン比べると、DPS もフラットラの方が確か20ぐらい高いはずなんですね。フラットラインの DPS が183だから、ヘムロックが、132か。132に対して183だから、まあ、結構差があるので、強くはない。まあ、弱くもないかな。強くもないし弱くもない。まあ、B ランクっすね。本当に超真面目な評論したけど。以上、ヘムロック評論会でした。